大分駅を出発した私は意外と都会的な大分市を歩き、用意してきてよかった。電車電車電車、多くの電車の走る姿を楽しみ、牧駅、郷座駅を後にして郷座駅に向かうのであった。僕の細道大分駅から郷座駅後編、踏切の音。のっけから電車来た。少年の心を呼び戻す小高い丘、ダッシュで登りたくなります。いい眺め、気持ちいい。土手といえばプレイナズム街の光と影の中とか歌いよったら、電車来たなんか遅くね。田舎では電車の速さものんびりとスピード感ゼロ。ここも自転車すげー。モーゼの10階の海のように自転車がある。三角屋根がおしゃれ。駅舎に入る前にこちら、駅カフェ。うわー、なんかいい感じです。休み会。駅舎に入ります。ちょっとガラーンとしています。ホームはこんな感じです。バイバーイ。駅カフェに三角屋根のモダン駅、コーヒー飲みたかったな。次は郷座駅に向かいます。その前にお腹が空いてきたので昼食。今日の昼食はカレー、ダブルカレーライスにしました。いただいてます。実は辛いのが苦手な私、発生鼻水。ラッシーが美味しい。ほっとする。ごちそうさまでした。気分新たに郷座駅に向かいます。踏切の音、電車来た。駅発見、すぐ近くにあります。踏切渡って右に行ったところにあるようです。鳥居発見。片手でごめんなさい。拝んでるのに罰当たり。見えてきました、郷座駅。鳥が羽を広げているような形をしています。正面が駅舎です。右側には向こう側のホームに行く階段がありました。駅舎に入ります。ホームはこんな感じです。電車通過。行ってしまった。今度はこっちからも電車到着。今通過した電車と同じ線で見つからんかったんか。鉄道技術すげえ。バイバーイ。駅前は広々していて気持ちいいです。そしてここにも自転車。大分はチャリの街だと今日知った。自転車すげえ。踏切が降りた。電車来た。バイバーイ。次は坂口駅です。この音は電車来た。車来た。
住宅型有料老人ホーム、老人ホームのイエス、いいだここ水の隅かり考えよう、おしゃれだ。なかなか始まる立教です。電車来た。今日一番のいい家が取れました。あー嬉しい、テンション上がる。ビーチ姫が出てきそうなお城のような家、坂の道駅が見えてきました。魚とイカと波をあしらっている感じです。手から手へ渡る贈り物、善意の贈り物を交換する手と手が、人の輪、地域の輪を生み出す様子をイメージしています。わからんかった。いやこれどう見ても魚とイカと波でしょう。素敵なプロムナードです。坂の市駅、そしてこの駅にも自転車がいっぱい。駅舎に入ります。たらーん、駅員さんのおらんし、なんかいろいろ貼ってます。こちらがホームです。バイバーイ。オブジェあり、とってもアートな坂の市、芸術の駅でした。次はいよいよ最後、神崎駅です。この辺りはすっかりもう田舎。しかしソーラーパネルが雰囲気壊す。太陽光、田舎の景色とアンマッチ、景観壊す。電車の音が聞こえる。電車行った。あの人は行って行ってしまった。懐かしい関掛け、あれ関崎快晴か。15キロ先、またまた電車来た。田園の中を走る電車、なんかしみる。1年前歩いた懐かしい景色、あともう少しで神崎駅だ。嵯峨関ガイド、海舟、龍馬、試作の道、ここを海舟と坂本龍馬が歩いたそうです。すげえな。急に街になってきました。怪しげな沼、夏の夜になんか出てきそう。隣に大きなマンションがあるから怖くねえか。電車来たー。日が落ちた野山を走る電車、郷愁を感じます。神崎駅です。着いた、嬉しい。窓が多くて明るい駅舎です。と、今日の僕の細道はここまでです。今日はここから電車に乗って別府大学駅まで帰ります。次は神崎駅から臼杵に向かって歩きます。それでは。座れるって最高。この駅に龍馬回収来たのかな。来るわけねえか、そもそも鉄道なかったやろうし。帰りの電車来たー。あー、長い一日でした。今日はこの電車で帰ります。大分は別府の隣町ですが、駅に停めている自転車の多さにはびっくり。私の住む別府は坂道の町です。自転車に乗る人は学生以外はほとんどいません。大分は真っ平らなので自転車に乗る人が半端ないんです。隣町なのに日本は狭いようで広い。